お待たせしました。もう昨日まで選挙だったんで、とにかく皆さん、選挙のこと気がかりだったと思いますし、本当3分の2取られたらどうしようとかなり心配された方も多かったと思います。しかし選挙期間中もまた大きなところで政治が動く、これはいつものことです。そして今回の場合はホルムズ海峡の有志連合の問題、ちょうど4年前に戦争法の議論をしていたとき、こういうことがあってはならないという最大の想定がこのホルムズ海峡への自衛隊派遣だったはずです。あの時戦争法に反対していた全ての方がこの問題に早く危険を感じ取り、早く行動することを私たちも期待しながら、今日はまず、選挙の翌日ではあるんですが、あえてこの日に今日行動することにいたしました。自己紹介を遅れました。琉球湖自衛隊反備反対アクションです。私たちが主眼でやっておりましたのは南西諸島への自衛隊配備への反対行動です。与那国島、宮古島、石垣島、沖縄島、奄美大島、馬毛島、その他のそれらの島々に今南西シフトと称して自衛隊の主力が大きく配置されようとしています。そしてそれは明らかにこの日本の自衛隊をかつての日本軍と同じような軍組織に作り直し、そして新たな日本軍の形を作ろうとしている、そういう大きな思惑の中でこの南西シフトも進められていると私たちは認識できました。そしてこの新たに編成され直している自衛隊がやはり真っ先に海外で戦闘行為をするとしたら、それはアジアではなく、むしろ中東やアフリカではないかと私たちは認識してきました。これが私たちの取り越し苦労であればよかったんですが、現実は私たちが危惧した通りになりつつあります。そういうことで私たち普段は南西諸島の自衛隊配備に反対している小さなグループですが、今回は緊急にホルムズ海峡への有志連合、これに日本の自衛隊は絶対に参戦するな、加わるなということを訴えるために今日行動を呼びかけました。どうも皆さん、どうもお集まりいただきありがとうございます。まずやりますか。いつも初めての指定コーナーで考えて、言葉がいつもまとまってないですが、じゃあ本当に簡単にやります。ホルムズ海峡に自衛隊を送るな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 。有志連合に加わるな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 。ホルムズ海峡に自衛隊を送るな。ホルムズ海峡に自衛隊を送るな。自衛隊を送るな。自衛隊を送るな。有志連合に参加するな。有志連合に参加するな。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 まず基本的なゴールだけさせていただきました。ですが今日私たちは行動で呼びかけたいのは単に有志連合に参加するな、自衛隊を送るなだけではありません。今日の、行動の、呼びかけの基調になるところをまたメンバーから、3点にわたってご説明いただきたいと思います。よろしくお願いします。
お疲れ様です。琉球湖自衛隊配備反対アクションの栗原と言います。今司会の方からもちょっとお話ありましたが、ホルムズ海峡といえばやはり思い出されるのは2015年4年前の安保法制における、政府側の議論でしたが、もしホルムズ海峡に機雷が敷かれたら自衛隊を出さないわけに行くのか行かないのか、行かないだろうというのが、いわば政府自民党が提起した議論だったわけですね。そういう、想定自体が、まず考えにくいというか、機雷を敷かれたところでじゃあなんで自衛隊が行かなければならないのか、そういうような反論をしてきたと思うのですが、それが、おそらくもう10日前ぐらいですね、にわかに、アメリカ政府の方からペルシャ湾の出入り口ホルムズ海峡を、有志軍有志連合という形で、各国で軍を出してそれで、タンカーなり船を、どのような形になるのか、それ例えば日本の船なら自衛隊が守る形にするのか、おそらく彼らの方も方針はまだ出ていないと思うんですが、いずれにせよその有志軍という形で、ホルムズ海峡を彼らの言い分では守っていく必要があるのではないか、そのようなことが、アメリカ政府の提起なわけですが、昨日終わった参議院選挙、これは、そこのアメリカの話ができた10日前から本当に選挙の大争点として語られるべき話だと、私たちは、思うし思ってきたわけですが、政府自民党の方もやはりこんなことはちょっと選挙の争点にしてはまずいということで、非常に言葉を濁すような形でごまかしてきたわけですが、敵も去るものといいますか、アメリカ政府は、今やナンバー2とも言われるボルトン補佐官をもう本当に選挙終わって翌日である今日正午頃ですよ、ボルトン補佐官がこの首相官邸で、河野外務大臣とこのホルムズ海峡を問題をどうするかということで会談を行っています。まさにもう選挙が終わったんだから早速日本政府なんとかしろよ、早く動けよと、お尻を叩きに来た、そのように考える、他はありません。で、このボルトンというのが、本当にどのような人物かと、言いますと、いろんな報道ありますけれど、トランプ以上のタカ派と言われるような人物で、ネオコンの一派、ネオコンがどういうメンバーシップなのか僕はよく知らないので、よくわからないのですが、超タカ派といって、何の問題もないような人物であるというようなことはさまざまなメディアで伝えられています。で、本当に思い出されるのは2003年イラク戦争の本当に熱烈な旗振り役の一人、国務次官として旗を振った人物、それがこの今のボルトン補佐官であり、ブッシュ政権のチェイニー、ラムズフェルドと並ぶような、いう本当に超タカ派の一派の一人、と考えて間違いはないというふうに思います。でそして今日日本に来ていますが、この後韓国にもというようなことで、このボルトンは、対北朝鮮の超強硬派とも言われていて、このボルトンの考えで言えばアメリカと朝鮮、あるいは朝鮮南北朝鮮の平和的融和とは何事だと、いうようなことをおそらく、圧力かけに来てるんじゃないかというふうに思います。そしてイランのモナに戻れば、先日の昨年かイラン、EU、アメリカ、イランの核合意の離脱を強く促した人物がこのボルトン、ということも言うことができるようです。イラク戦争、未だにイスラム国だのなんだので、非常に中東はじめ世界が混乱しているわけですが、まさにこのボルトンは世界を混乱に叩き込んだ一人、もうそういう人物だし、で次はもう本当にイランを狙っている、イラクを侵略したようにイランを侵略するその下準備に奔走している、僕はこういうふうに考えて、何の問題もないというふうに思います。で
まあ、この核合意の問題がありましたが、まあ、ご存知の通りアメリカはこの核合意から離脱して、その上で、イランあの核開発を、ね、本当裏のところではイランが進めようとしてるんだからけしからんという、まあ、ほとんど言いがかりをつけて、経済制裁をやってでそして、今回は、ホルムズ海峡を封鎖するという形であのイランが面している海の海域を外国の軍隊が、封鎖していく、まあ、今までキューバあるいは朝鮮に対してやってきたことをイランにやるということをあのこの有志軍構想というものは目論んでいるというふうに考えた方がいいと思います、まあ、その結果、まあ、いろいろ緊張も高まっています。安倍首相がイランに行っているときにあの、タンカー襲撃事件というものもありましたが、あるいはつい先週ですかあのイギリスのタンカーを拿捕しただとか、そのようにあるいはドローンを撃墜しただとか、緊張が高まっているということもできると思うんですが、あの私たちははっきり言います。こんなことは全部アメリカが悪い、アメリカがの責任です。アメリカが挑発したから緊張が高まっている、そういうふうに考えるほかはないというふうに思います。あるいはイギリスのせいです。まず本当に核合意から離脱して、それで、経済制裁だ、経済封鎖だ、そのようなことがなんで許されるのかということをまずもうこれ断然として私たちはあの考えなければならないというふうに思います。でもっと言えばなぜあの中東にアメリカあるいはイギリス、まあ、フランスなどもそうですが帝国主義の軍隊軍事力が展開してそのような、威張ったことができるのか、もうそこからあの私たちは考えるべきだというふうに思っています。そしてその最たるものは、まあ、19世紀から始まった中東に対する帝国主義国の侵略ですが、そしてその2003年から始まったイラク戦争があってその混乱が続いている中でさらにイランへの侵略戦争を開始しようとしている、あるいはその下準備として帝国主義の軍隊が中心になってホルムズ海峡を封鎖するイランに圧力をかけようとしている、そんなようなこと許すことはできないし、あの私たちが思い出さなければいけないのは中国に対する日本の侵略戦争も最初はアメリカやイギリスやロシアや、フランスや、そういう帝国主義列強と肩を並べて、義和団の乱をの鎮圧にその日本も軍隊を出した、まあ、1900年のことですね、そういう歴史事実をあの踏まえていかなければならない、あの僕は私たちはそういうふうに思っています。そうして中国の権益争いがどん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 高じて、その中で中国の覇権を日本が、一手に一手にあの手中に収めようとして、まあ、満州事変の侵略、そして1937年の盧溝橋から始まる中国全面侵略、まあ、そのような歴史を踏まえなければならないし、まあ、日本があのように、まあ、これから独走するというふうにもならないとは思うんですけど、まあ、そのようなあの帝国主義による、分割支配そして権益の確保、そのようなものが、例えばあのイラク戦争でも、自衛隊は、まあ、イラクで、まあ、駐留しましたが、その見返りとして日の丸御殿という形で日本は権益を得ています。言ってしまえばその帝国主義の軍事力を日核として自衛隊を出してその恩恵を日本が、まあ、受け取る、あるいは手中に収める、しかしイランの油田はイランの人々のものです。そういうものをアメリカの戦争に協力して日の丸油田などといってその権益を勝手に、一部独占する、そのようなことを、がもうこの15年に起こっているわけですし、それをまたあのイランに対して行おうとしているなどということはあの許すことはあの絶対にできません。そして、まあ、このような海外派兵の問題があるとよく言われるのが日本の若者の血を流させるな、あるいは自衛官の命を守れ、まあ、もちろん僕たちもそう思いますけど、そう思いますけど、これ大前提じゃないんではないんですかというふうな僕は思います。まず考えなければならないのは日本の軍隊を再び海外に出してはならない、そして
アジア、中東、アフリカの人々を日本の軍隊が撃ってはならない、殺させてはならない、まずそういうことを撃たなければならない、そのような侵略戦争を繰り返させてはならない、そのように思いますし、現代の戦争はアメリカやあるいはイギリスやあるいは日本のような大国やそのハイテクの、軍事力を持った軍隊がそのアジア、中東、アフリカに行けば、アメリカ兵が一人死ぬ間に100人、例えば中東の人々、アフリカの人々を100人殺しているのが現代の戦争です。そういう意味でも自衛隊、あるいは日本の軍隊、帝国主義の軍隊は、中東に行くな、あるいは送るな、まずそういうことを訴えなければならない、そういうふうに思います。そして、もう一つ、今日本自衛隊はアフリカのジブチに駐屯基地を置いています、駐屯しています。そして今回ホルムズ海峡に、自衛隊を送るという構想があるわけですが、航海の出入り口のバベルマンデブ海峡にも、そのような有志軍を展開させようではないかというのがアメリカの提案です。で、このバベルマンデブ海峡、そのようなニュースがあったので調べてみましたら、あらびっくり、ジブチの本当に真上の海峡なんですね。今自衛隊が駐屯している基地がもうそのまんま最前線の基地に、なりうるというか、ほぼ行けば確実になります。そして、この海域で、何が起きているかといえば、航海ですから、いろんな紛争がもう本当に入り組んでいるわけですけれど、このバベルマンデブ海峡の間近には、イエメンがあって、このイエメン、内戦が続いています。これも、どのように介入しようとしているのか、おそらく軍を送れば介入しないということにもなってならないと思いますので、そのイエメンの内戦に自衛隊が介入していく、そういうことにもおそらくなっていくのではないかと思います。こういうふうに文字通り、戦争挑発の海外派兵、あるいは軍事介入のための海外派兵がの相談がもう今まさにこの瞬間アメリカと日本、あるいは各国で行われていて、で、今日の昼間もそのボルトンと河野外相が会談している、もう本当に現在進行形の戦争の準備というふうに考えなければならないというふうに思います。選挙終わったわけですが、本当に、選挙だけが政治の意思表示じゃないわけで、私たちは、このような形で、海外派兵反対、自衛隊を海外に送るな、こういうことを繰り返していかなければならないというふうに思います。で、私たちは南西諸島での自衛隊配備に反対して運動やってきたグループですが、この間言ってきたのは、南西諸島での自衛隊配備というのは、対中国の脅威に備える、そういう口実で行われていますが、むしろ主眼にあるのは、沖縄の米軍基地がアジアに近いから置かれてきたように、南西諸島の自衛隊基地もアフリカ、太平洋、そして中東、アフリカまで見据えた前線基地になるのではないか、出撃基地になるのではないか、必然的になっていくだろうと、そのような海外派兵の準備のための自衛隊配備を許さない、このように主張してきました。それが今回、そしてジブチの、南西諸島の自衛隊基地があり、ジブチの基地があって、ホップ、ステップ、ジャンプで中東、アフリカにも展開していくことができる、そういう自衛隊、グローバルな派兵体制が作られるとしていることに反対していきましょうと、ジブチの新基地、自衛隊基地にも、反対する行動も行ってきたわけですが、今回、そのような懸念がもう ほとんど的中するような形で、海外派兵が、進んでいるわけで、そのような派兵体制を構築させないためにも、海外派兵、ホルムズ海峡への派兵、あるいは、バベルマンデブ海峡への派兵に阻止していかなければならないし、引き続き南西諸島での自衛隊配備、自衛隊新基地建設にも反対していかなければならないというふうに思います。そのためにも引き続き宮古島、石垣島、奄美大島、沖縄島、
で の, あの自衛隊新基地建設強化、にも、の反対も強めていかなければならないと 思っています。共に頑張っていきましょう。長くなってすみません、ありがとうございます。どうもありがとうございます。あのさっき3つって言ったんですけども、あのまず3つというのはこういうことです。まず、有志連合と言われるものそのものが間違っている。ひいてはアメリカのイランへの挑発を続けるあのアメリカそのもののイラン政策が間違っている1点目です。で2点目は、日本の自衛隊はその有志連合に加わってはいけない、自衛隊を派遣してはいけない、これが2点目です。そして3点目は、ジブチに今常駐化している自衛隊そのものが間違っている、その海外配置そのものが間違っている、早く撤退しろ、ジブチから戻ってこい、これが3点目です、簡単に言いますと。で、2番目 の, あの自衛隊はイランに行くなというここの関連で、単に海外に行くなってだけではなく、その海外に行くための、まあ、ある意味の訓練基地、兵站基地である南西諸島の南西シフトそのものを全部ゼロにしなければならないということが最後に補足されたことだと思います。このように、単に出口として今有志連合の話が出てきてるからまず止めなければいけないというのと同時に、この自衛隊派兵を、まあ、可能にしていくような仕組み、あるいはこれをやっていこうというアメリカの国際政策、そういう元からやっぱり批判していけばいけないということが私たち今日の、考えている問題意識でした。これやりますよ。じゃあやろう。じゃあスプレヒコール選手交代ということで、ちょうど本当に、まあ、何回も言ってますけど、まあ、僕たちも選挙があったらこの問題がすぐに浮上するだろうなと思って選挙の翌日に行動を組んだわけですが、もうまさにその翌日にアメリカが、しかもナンバー2を送り込んできて、日本軍に、ね、軍を出せと言いに来て昼間やっていたわけで、まあ、ちょっとね7時間遅れぐらいなんですが、まあ、本当にいいタイミングで今日の行動を組めたと思います。まあ、なかなか宣伝も選挙があれで行き届かずですが、まあ、この人数でもね、やることにやるっていうのもあんまりどうかとも思うんですが、それやっていかなければ社会運動というものはしょうがないわけで、まあ引き続きまあ別にめげることもなくやっていきたいというふうに思います。というわけで大きな元気よくいきましょう。スプレヒコール、自衛隊をホルムズ海峡に送るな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 、有志連合に自衛隊を送るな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 、ボルトン来日に抗議するぞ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 、イラン侵略戦争を許さないぞ、イラン侵略戦争を許さないぞ、イラン侵略戦争を許さないぞ、侵略戦争を繰り返すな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 、アメリカは中東から手を引け、アメリカは中東から手を引け、アメリカイギリスは中東から手を引け、アメリカは中東から手を引け、アメリカイギリスは中東から手を引け、アメリカイギリスは中東から手を引け、日本は中東から手を引け、日本は中東から手を引け、日本政府はイラク戦争協力を謝罪しろ、日本政府はイラク戦争の協力を謝罪しろ、イラク戦争協力を謝罪しろ、イラク戦争の協力を謝罪しろ。
戦争協力を許さないぞ。侵略戦争協力を許さないぞ。イラン侵略を許さないぞ。イラン侵略を許さないぞ。自衛隊をジブチから撤退させろ。自衛隊をジブチから撤退させろ。海外派兵できる自衛隊にするな。自衛隊の海外派兵展開を許さないぞ。海外派兵を許さないぞ。海外派兵を許さないぞ。こんな感じかな。また追加してやっていこうと思うので。どうですか皆さん、本当にある部分では確かに早すぎるっていうか、もっと数日待って、宣伝告知期間を置いてみんなが少し頭を切り替えてから行動すべきだという考えももちろんある一方ですが、しかし我々の運動のリズムに合わせ向こうが合わせてくれるわけではないということが今日はっきりしたわけです。ボルトン来ましたからね。で、向こうはやっぱり分かっている。こっちの市民運動とかがどういう時に意識の空白が起きるかを分かっているとも思います。やはり本当の意味での構造的暴力の中のプロ中のプロだなと思ってます。本当にそれから考えて我々市民は本当にアマチュアなわけですが、だからといって物おじするわけにはいきません。まあ少し発言どうでしょうか皆さん。もうやはり戦争法の時に散々皆さん思ってたことがあったと思いますし、もしよろしかったらどうぞ。いかがでしょう。よろしくお願いいたします。皆様こんばんは。こんばんは。うまく話せないとね。一つだけ今おっしゃったように早すぎることはないと私も思います。兆しが見えた時にきちんと行動しないといけないと思っています。それで上手に表現できないので、私はここで歌を歌いたいと思います。簡単な歌で皆さんご存知のゾウさんっていう歌なんですけれども、ちょっと歌ってみます。心臓さん、心臓さん、何が好きなの？あのね、軍隊が好きなのよ。心臓さん、心臓さん、何が嫌いなの？あのね、救助が嫌いなの。心臓さん、心臓さん、何がしたいのよ。あのね、戦争がしたいのよ。以上です。どうもありがとうございます。これいろんなバージョンが作れそうですね。何が嫌いなのって言ったら、やっぱり真実が嫌いなのとかですね。何が好きなのって言ったら、嘘が好きなの的なところがいくらでもなんかいろんな文脈で作れそうだなと思いました。あと本当になんかいろいろちょっとやっぱり
技を磨かなきゃいけませんね。僕らもあの、サンドイッチマンの、 あの安倍晋三のモノマネとか少しちゃんと勉強しようかと最近思ってたところでした。あの皆さん他に、まあ、今日はあのホルムズ海峡の有志連合自衛隊派遣問題で集まってますが本当にそれだけではないと思います。あの、まあ、今日はあの長くは話せませんけどもこの間のやっぱり対韓国への経済制裁をめぐる議論っていうのはもうなんかここまで堕落してしまったのかっていうか落ちるところまで落ちてさらにそこが見えないくらいまで落っこってると思います。まあ、これは本当に安倍晋三だけではなくて外務大臣の河野氏も本当になんかもう見てて恥ずかしくなると思います。でやはりどこかにでもこの今日の問題と韓国へのあのこわもての制裁問題がやっぱりどっかに根っこがつながってるんじゃないかと本当は思ってます。うまく言語化できるまで至りませんがもうなんかどういうメカニズムになってくるのかうまく言えませんが片方でやはりアメリカにヘコヘコするそういう政策を繰り返している安倍政権がその穴埋めっていうわけじゃないんですがその軟弱な姿勢を隠すために韓国に対しては圧倒的に強い態度で上から目線の態度で出てるっていう見方も一方であります。ただそれだけではなくて僕は安倍政権が今韓国でやってることってのは実は単に韓国に対する嫌がらせというよりは南北の朝鮮の朝鮮半島の平和対話に向けた動きそのものへの敵対だと思います。つまり安倍晋三の本音は朝鮮戦争に始まる朝鮮半島の軍事的な非平和状態を永遠に続けたいと望んでるんじゃないでしょうか。つまり彼らは安倍政権は朝鮮半島に平和が訪れてほしくないと思ってるんだと思います。でこれでボルトンの話ともつながると思うんですね。同じ考えの人がいます。まさにそこがボルトンだと思うんです。ボルトンもまた朝鮮半島に平和が訪れてほしくないという考えの人だとはっきり言えると思います。もうこれまでの言動から言って最初 の、 あの説明のところでありましたけどもその人間が今日来たわけですね。我々もちょっと力不足でありますがボルトンが来日したこと自体でやっぱり緊急アクションをやるべきくらいの非常に危険なことだと思います。この有志連合の話抜きでボルトンがあの建物の中に入っただけで我々は怒らなきゃいけない本当それくらい危険な人物だと思います。やれてよかったよ。ええということでじゃあもう一個だけあの、ちょっと雨が降ってきたんでちょっと巻いていきます。あのもう一回スピードコールして、そのことも加えてちょっと終わりたいと思います。締めコールよし締めコールよしホルムズ海峡に自衛隊を送るなホルムズ海峡に自衛隊を送るな安倍晋三はボルトンの言いなりになるな安倍晋三はボルトンの言いなりになるなホルムズ海峡に自衛隊を送るなホルムズ海峡に自衛隊を送るな安倍政権はボルトンの言いなりになるな安倍政権はボルトンの言いなりになるな中東に戦争を起こすな中東に戦争を起こすな朝鮮半島の平和の動きを邪魔するな邪魔するなアメリカはイランを挑発するなアメリカはイランを挑発するな安倍政権はアメリカに追随するな安倍政権はアメリカに追随するな安倍政権はトランプに追随するな安倍政権はトランプに追随するな安倍政権はボルトンに追随するな
安倍政権はどこに進んでしょう。まあ、これだけだとなんかいわゆるアメリカ追従型のみたいな形になってくるんですけど、実はやっぱり安倍政権そのものが単に追随ではなくて、ここに便乗して自衛隊を軍隊化させる、その実績を作る、そのために南西諸島にまさに訓練基地を作る、そういうことをやろうとしているわけで、決して日本善玉論に終わってはいけないと思います。安倍政権そのものが帝国主義だ。安倍政権は戦争国家づくりをやめろ。安倍政権は戦争国家づくりをやめろ。安倍政権は戦争国家づくりをやめろ。安倍政権の帝国主義復活を許さない。安倍政権の帝国主義復活を許さない。安倍政権の帝国主義復活を許さない。安倍政権は一刻も早くやめろ。安倍政権は一刻も早くやめろ。早く退陣しろ。早く退陣しろ。安倍政権は平和主義を壊すな。安倍政権は平和主義を壊すな。安倍政権は自衛隊を日本軍化するな。安倍政権は自衛隊を日本軍化するな。自衛隊の軍隊化を許さない。自衛隊の南西シフトを許さない。南西諸島シフトを許さない。宮古島への自衛隊配備を許さない。宮古島への自衛隊配備を許さない。奄美大島への自衛隊配備を許さない。奄美大島への自衛隊配備を許さない。与那国島への自衛隊配備を許さない。与那国島への自衛隊配備を許さない。石垣島への自衛隊配備を阻止しよう。石垣島への自衛隊配備を阻止しよう。南西諸島を平和の島にしよう。南西諸島を平和の島にしよう。琉球港を平和の島々にしよう。琉球港を平和の島々にしよう。琉球湖の海を平和の海にしよう。琉球湖の海を平和の海にしよう。我々の力で東アジアの平和を作ろう。東アジアの平和を作ろう。我々の力で中東の戦争を阻止しよう。我々の力で中東の戦争を阻止しよう。ホルムズ海峡への自衛隊配備を許さない。ホルムズ海峡への自衛隊配備を許さない。ホルムズ海峡への自衛隊を置くのだ。ホルムズ海峡に自衛隊を置くのだ。ホルムズ海峡に自衛隊を置くのだ。自衛隊を置くのだ。自衛隊を置くのだ。今日始まりとしてどんどんこれからも続けていきましょう。どうもお疲れ様でした。雨の日なんかほどお疲れ様でした。お疲れ様です。まあ、こんにちはなので、まあ、あれ皆さんけど、まあ、多少なりお金かかってるので、もし本当に、もし、ね、もうドネーション、ありましたら、ちょっと、言っていただければ、回りませんので、もし可能でしたら、思いで、よろしくお願いします。ありがとうございました。お疲れ様です。